入ってないのにうまいね。こちらはこの道40年以上のうまい。卵が一番大事ですね。鮮度が一番。最高だね。牛乳とゆっくり混ぜ合わせて作り上げたカスタードクリームがまさに卵そのものという濃厚な味わい。シュー生地にも新鮮卵を使い160個売れる人気商品。他にもクリームブリュレも人気です。結構大人の味、ちょっとほろ苦で、はい。でも下が甘いんで、ちょうどこう一緒に食べると美味しい。続いて向かったのは卵街道の中でも知る人ぞ知る穴場的な直売所。洋服のすぐ横にある倉庫のような小さな店ですが、地元の